はい、どうも皆さんこんにちは。今日は2021年の5月の通過ですね、水曜日ですが、祝日子供の日でございます。そしてゴールデンウィークの最終日でございますね。天気はあいにくの雨、まあ、他のね、あの日が晴れていたので、まあ、よかったかなって感じですけども、結局は緊急事態宣言が出てたりとかですね、まん延防止等重点措置が出てたりとかですね、なかなかね、あの思いはね、いけなかったということでございますよね。さあさあ、私立特急な今日は南緑編成をね、スタートさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。せっかく名古屋車両を取ったんですが、このもう窓のガラスの汚れとピット狂いで全然車番がね、見えませんということでね、どうもすいませんでした。全然ね、本当にね、窓をこうやって見ると汚れてるようには見えないんですけども、ね、手前にあった時すごく汚れてて、なんかやっぱりピントがちょっと合わないような感じがしました。さあ、そんなところでね、続いて出てくるのは飛騨1号でございますね。ということで、211のね、あの0番台に乗ってボックスシートで向かって進行方向、左側、進行方向に向けて座っております。ここでもピット狂いが発生しましたね。なんか向こう側になんか出てくるとダメなんでしょうか。ずっとピット狂いがあって、向こう側になんかいなくなるとこのピットが合ってしまうということですね。はい、快速名51号伊勢市行きでございます。まあ、この車両があるのでね、あれ反対駅で2番線退避します。これヘッドライトとテールランプが、ね、両方ついてるね、引き波75ということでね、これね、泣き声で何回も撮ってるんですけども、この気波75ではね、ちょっと撮ってなかったのでね、ちょっとレアかなと思っております。今ね、消えましたね。はい、飛騨1号、高山行きですね。これがね、もうすぐ入っています。はい、今駅員さんがね、11号のアナウンスですね。はい、飛騨1号が今11番線に南側から入線をしてきております。1から5についてはね、グリーン車が連結ということでございますので、通常の4両編成に対して2両、あと、10番線にはシナノが入ってきましたね。シナノの方をよく見てみると、これ10両編成なんですね。シナノ10両編成でございます。はい、飛騨号グリーン車連結、ゴールデンウィークの時のね、増結っていう形でございます。シナの10両編成もね、本当に久しぶりでしたね。本当にもう今後なくなってしまうのかなとちょっと思ったぐらい、それぐらいちょっとね、なかったですけどもね、ゴールデンウィークでだいぶ復活してきました。さあ、飛騨号のね、車番を控えていきます。はい、8時ごろの1209がね、4号車についておりますね。さあ、これが1号車でございますね。はい、先頭車両を通っております。はい、シナノはね、このようなね、A3 編成と A103 編成でございますね。以来について次3号が控えております。今ブーって言ってるのはラッキーじゃないですか。快速三重ですね。快速三重の51号が出発していきました。はい、飛騨1号が、出発後です。今日はね、雨が降っておりますので、ワイパーが動いておりますね。さあ、通常はね、4両編成なんですけど、ゴールドミークの増結で、ね、グリーン車が増結されているということでね、これ6両編成になっております。非常に贅沢ですね。疲労がね、あのここに、ね、造形されるという形でございますからね。さあ、飛騨1号が高山に向けて出発をしていきました。さあ、続いてはね、南紀の1号でございますね。
はい、これ4両編成でございますね。グリーン車がね、連結しないんですよね。この時ぐらいちょっとグリーン車復活してもいいんじゃないかなと思いますけどね。キロハ84、連結してもいいかなと思っております。これが暖気1号になる電車両でございますね。4両編成でこちら、私最近までが名古屋駅カーブですね。ここ名古屋駅カーブを回ってきました。ここが撮影スポットでございますね。要するに11番線から12番線を見てね、撮るものと12番線からね、12番線を見ても撮るものと2つあるんですけどもね、結構ねカーブしててね、全体が見渡せるような感じでございます。はい、もう単純にあれですよね、普通の3両編成にこの1両のね、プラスしたって感じでございます。まあ、ただそれでもね、やっぱりね、このねこの時期じゃなくても、このワイドビュー車両がね、紀伊桂川に来ることがありますのでね、これはメリットだと思っております。さあ、これね、全部のライトが消えておりますが、今運転士さんが、ライトをつけます。ヘッドライトですね。はい、これで南紀1号出発でございます。ハイビームしてね、出発でございますね。久しぶりのこの、非貫通型のね、先頭車両の出発シーンでございます。今後ね、H85 ではもうこのような車両が作られないでしょうね。そうなるとね、このワイドビュー車両に乗るチャンスがもうあと1年か2年しかなくなってしまうということでございますね。ちょっと寂しい限りでございますね。まあ、作りにもコストがかかってしまいますので、ね、その辺はね、まあ、しょうがないことでありますけれども、せっかくのこのワイドビューがね、あるので、となると次の H85 がワイドビューがつくのかどうかというところですね。それもね、また見ものでございます。さあさあ、今ねこの飛騨3号になる車両が、ロービームからハイビームに切り替えをしましたね。その瞬間がちょうど入っておりました。全然ね、私意識してなかったんですけど、今こうやってね、画像動画で見るとね、ちょっとそんなことが分かってしまいましたね。はい、飛騨3号が今から来ます。まあ、飛騨3号ね、ずっとねトリプルヘッダーでございますね。だいぶね、この高山方面のね、この飛騨にはかなり状況が戻ってきてるような感じがしております。85の11番でございますね。それから6分ごと続けているような感じでございます。そして200番台、こちらが84の5ですね。自動販売機が付いている車両でございますね。こちらが、バリアフリー車両でございます。1209が先ほども使われていましたので、今度1100番台ですね。さあ、続いては、何番台が来るかな。これ200番台ですね。さあ、一番最後の車両は、何番台でしょうか。1100なのか200なのか、どっちかなっていうところですね。なんかカメラに甘つくかな、なんか目がついてちょっと見にくいですね。200番台ですね。はい、それでこの富山編成のこの一番の先頭車については必ず1100番台でございますね。ここに1209が来ることがないですね。ここが1100番台、ここは300番台、最後はキロ85ということで、もこちらも固定されておりますね。さあ、そんなことでね、3号については北側からの進入という形でございます。さあ、次南紀81号がね、この日は運行されておりますので、それから映るようにちょっとね、撮影をしておきました。はい、これがその南紀81号の紀伊桂行きでございますね。車番をなんとか、1111ですね。雨がかなり降ってますね。
1114でございますね。多分ね、この1111なんかは多分このゴールデンウィーク終わった後外されて検査なんでしょうかね。外しやすいやつを多分持ってきてるんでしょうね、先頭にね。多分この1111はかなりのずーっと走っておりますが、そうそう距離の関係でいくとどうなんでしょうか。そうそう検査入りする可能性もありますよね。今後ちょっとどういう風になっていくか見ものでございます。南紀4号名古屋行きでございますね。これについてはね、もう貫通型でございます。これはね、またね、5号になってね、またね、キーカツルの浜に行きます。先頭車両については規範85.1でございますね。それがついております。さあ、そんな感じでね、この動画も終了になってきました。今日はね、ちょっとね、思考を変えまして、カメラを動かしながら、アップするズームイン、ズームアウトしながらちょっとね、こうやって見ていっております。ということで、南紀81号の車両がここにいますね。まだいますね。はい、そして飛騨5号の車両もいます。これもまたちょっとピントが今日合わない日なんでしょうかね。全然わかりませんね、このシャバーとか見てもね。まあ、そんなことでね、動画これで終了でございます。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。また明日も撮っていきます。で、チャンネル登録までの方していただけると非常に助かります。それではまた会いましょう。さよなら。